タート。はい、スタート。まだ晴れてはいいんけど、まあ雨は降ってません。はーい。いただきます。いただきます。めっちゃいい音してる。うまい。はい。2回目の乾杯だ、ね。うん、うまいじゃん。箸置きいります？いや、いらない。美味しそうな。本マグロやったっけ？うん。よし。ではいただきます。白いところでかっ。安いよなこれ。うん。ちょうどいい時に行ったのね。うん。昨日も刺身食べてみてよなし。うまっ。そんなんで喜んでる場合じゃないやんっていう話をしてて、でもまあローンはちょっとなくなったから。やば。垂れんね。垂れてんね。泡垂れて。美味しそうに。それとクラフトビール。やっぱりちょっと濁ってるよ。違うね。全然違う。おしっこ。なあ。クラフトビールって結構こんなんやろ。気にしたことなかった。てか缶のまま飲んでるからさ。ふんわり。なんかマスカットっぽい。いい。この色通りの感じ。なるほどね。ここはドッグランですって。
もう串いらんやん。最後に刺したらいいやん。